さんさんと照りつける太陽、夏真っ盛りです。鳥、魚、昆虫、暑い日こそ外に出て生き物観察をしてみませんか。今回は様々な観察スポットやイベント、それから環境大臣から表彰を受けた環境保全団体まで、さくらの生き物について丸ごと紹介します。さくら市は千葉県の北部に位置し、さまざまな地層が積み重なってできた大地と、大地を侵食してできた大小の八つから成り立っています。気候は温暖で、印旛沼などの豊富な水資源に支えられた自然環境の中、多種多様な生き物の命が育まれています。7月の下旬になり、いよいよ夏本番。ご家族とお友達と自然あふれる場所に出かけて生き物を探してみませんか。市内でおすすめのスポットをご紹介します。さくらの自然と聞くと印旛沼を思い浮かべる方も多いんじゃないでしょうか。まずはこちらをご紹介します。春夏秋冬でさまざまな彩りを見せる印旛沼。こちらではサギやカワウなどの70種類を超える鳥たちや、コイにギンブナ、ウナギといった魚など1年を通じて見つけることができます。おすすめは今年度から運航をスタートした観光船を利用した観察です。およそ2時間をかけて7本の橋がかかる水路を通るジンベイ周遊コースや、およそ1時間20分をかけて西印旛沼をぐるりと回る西印旛沼周遊コースなど、じっくりと自然を満喫することができます。年に数回観光船を利用した自然観察イベントも行われています。イベントは広報さくらなどで随時お知らせしますので、チェックしてみてください。印旛沼に関連して淡水魚の展示などを見学できる場所があります。雨水台にあるこちらの内水面水産研究所です。内水面水産研究所は千葉県の漁業や養殖などについて調査研究を行っています。敷地内の展示室では県内に生息する淡水魚を中心にさまざまな魚を観察することができます。うちの施設は内水面水産研究所っていうんですけれども、まずその内水面って非常に聞き慣れない言葉なんですが、内陸の水面っていった意味で、具体的には川や湖のことを指します。でうちの内水面研究所ということで、その内水面つまり川や湖に住む魚たちの生息状況を調べたりとか、その増やす方法を研究したり、またその住んでいる魚の養殖方法を研究したりといったことをやっております。あとですね、他に水産とは直接関係ないんですけれども、天然記念物であるミヤコタナゴという絶滅が危惧されている魚がいるんですけれども、そういった魚の系統保存、屋内で絶えないように飼育するといったこととか、そのタナゴっていうのは貝に卵を産むという性質があるんですけれども、そのための貝を増殖する研究といったこともやっております。展示室にはおよそ40種類の魚やエビ類がずらり。普段はなかなか見られない魚もたくさんいるんですよ。
魚を捕るときに用いる漁具も展示されています。また生態系に被害を及ぼす特定外来生物の紹介コーナーもありましたよ。漁業について解説したパネルもあり、魚のことを楽しく学ぶことができます。展示室は平日の午前9時30分から午後4時まで、予約なしで見学可能です。魚好きにはたまらない展示の数々、ぜひ気軽にお越しください。内水面水産研究所を出てすぐ船田大橋の近くにはこんな場所もあります。こちらは葛西記念船戸水草園です。水質の悪化を防ぐ効果のある水草、およそ50年前の印旛沼には40種類を超える水草が生えていましたが、現在はたったの10種類程度。水草の減少はそこに住むミジンコや小魚が減るという悪循環を生み出します。葛西記念船戸水草園では印旛沼にもともとあった水草の保全・育成を行っています。またこちらの水草園を中心に非常に重要な取り組みが行われています。それが水草バンクシステムです。水草バンクシステムとは、まず水草園で育てた水草を佐倉市と印西市の小学校の池に移植し、植えた株をさらに別の小学校に移植することで水草の育成を促進し、合わせて児童への環境学習を行う事業です。育てた水草を最終的には印旛沼に戻して水質浄化に役立てることを目的に NPO 印旛が行っています。こういった仕組みを知ってから水草を観察すると、より身近なものに感じられますね。内水面水産研究所とセットで訪れてみてはいかがでしょうか。続いて紹介するのはこちら、さくら西部自然公園です。さくら西高校にほど近い場所にある仮称さくら西部自然公園、里山や八つの環境を保全していて、さまざまな生き物の観察をすることができる公園です。市民リポーターの永田さんも昨年の10月にこちらを訪れました。その時はサギや塩辛トンボを見つけることができましたよ。今の時期には運が良ければ小状トンボを観察することができます。360度見渡す限りの大自然を満喫できるおすすめのスポットです。市のホームページでは公園の散策マップを掲載していますので、マップを参考に里山を散策してみるのはいかがでしょうか。そして8月2日には中学生以下のお子さんを対象にした生き物観察のイベント、生き物見つけ隊を開催します。2ヶ月前の5月28日にも同様のイベントが開催されました。その時の様子をご覧ください。生き物見つけ隊は公園内にある八つを散策し、生き物を探して観察するイベントです。対象は中学生以下のお子さんで、小学校3年生以下のお子さんは保護者の同伴が必要となります。この日は大人と子ども合わせて22名の参加者が集まりました。八つを案内するのは普段からあぜたやつワークショップでやつの保全活動を行うメンバーです。
あぜたやつワークショップとは、草刈りなどの保全活動を市と市民の皆さんで共同して行っている事業です。10年以上にわたりあぜたやつは耕作放棄されていましたが、このワークショップによりたくさんの生物が生息できる田園環境に回復しました。生き物見つけ隊は多くの人にやつやそこに住む生き物に親しみを持ってもらおうと年に3回開催しています。その僕自身が子どもの時にこういう自然の中でいろんな生き物を体験してきたことが、この年をとってもまだその体験が心の中に残ってる。それがやっぱりただ見るだけじゃなくて触ったり、あるものによっては匂いを嗅いだりっていうものがすごくその自分の体験として残っていくと、小さな時の体験っていうのは本当大人になっても残っている。それがすごく大事なんで、この生き物見つけたいっていうのはそういう場にいつもしたいなと思って、子どもたちと一緒にもう一緒になって楽しんでこの時間を過ごしております。いよいよ探検開始です。やつにはカエルやザリガニなど生き物がたくさん。虫取り網や魚取り網で捕まえて観察します。自然の中で生き物に実際に触れられる貴重な機会、皆さんとっても楽しそうです。途中、隊長の浅野さんから解説がありました。単に観察するだけでなく、自然の中で楽しく学びます。鳥ってさ、普通いい声でオスは鳴くじゃん。そうなの、うん、ね、だけどキジっていうのは鳴けないんだよ。その代わりケンケンっつってバタバタバタってはたくのドラミングって言うんだけど、それでメスを呼んだりして、それがさえずりになる。イベントの最後には草笛の吹き方も教えてもらいます。昆虫、動物や植物、自然を丸ごと満喫できるイベントとなりました。キヤギハの幼虫と、東京ダルマガエルを捕まえて、なんかすごい嬉しかったし、なんか感触が良かったです。この桜にもこういう綺麗な自然が残ってるってことがいいと思います。と今回で2回目の参加だったんですけども、となかなかこういうところに自分自身で子供連れてきて虫捕まえたりっていう機会がないので、とても楽しかったです。自分も楽しかったです。次回の生き物見つけ隊は8月2日に開催予定です。里山の自然を全身で味わってみませんか？とってもおすすめです。また、あぜたやつワークショップのメンバーも募集しています。どなたでも参加できますので、興味のある方はぜひ環境政策課までお問い合わせください。自然を楽しみ、生き物を観察するのに最適な場所がもう一つ、こちらの直谷公園です。直谷公園は 4.3 ヘクタールという広大な土地に芝生広場やテニスコートがある公園です。八津田生態系保全区域と呼ばれる場所もあり、こちらでは野鳥やトンボなどさまざまな生き物を観察することができます。直谷公園はこのような大自然を満喫するもよし、テニスなどのスポーツをするもよし、いろいろな楽しみ方ができる公園です。夏休みにぜひお越しください。美しい里山、このような景観は伝統的な農業が盛んであった以前には当たり前のものでしたが、
現在は多くのやつが耕作放棄されています。自然を守り生態系を保全していくには地道な保全活動が不可欠になります。特集の最後はこちらの直屋公園や岩富地区の八つの保全活動をしている団体を紹介します。今回紹介するのはさくら里山クラブの皆さんです。さくら里山クラブは平成9年に発足、現在21名のメンバーたちが八つ景観の復元と生態系の保全活動を精力的に行っています。生き物たちの生息環境が、危なくなっていると、住みづらい環境になってしまっている。やってることっていうのは確かに点でしかないんですけども、その点でもいいから、やれることをやって手を入れて、で昔からその生き物たちが命をつないできたその里山の生き物を保全したいっていうふうに考えてます。7月7日この日の佐倉市の最高気温は33度。こんなに暑い日でも皆さん元気に活動されています。活動内容は草刈りや草抜き、ゴミ拾いなど、このような管理作業を直屋公園や岩富地区のやつで年に24回、また生物のモニタリング調査も年に48回行っています。岩富地区の活動では地元の人と共同で作業を行うなど、その活動は高い評価を受け、先日さくら里山クラブは環境大臣賞の地域環境保全功労者表彰を受賞しました。これはおよそ20年間にわたって継続して活動してきた成果であり、大変な栄誉です。やはりみんなで結構汗かいて里山を保全再生してるんですね。でそこにいろんな生き物たちが、来てくれるんですね。環境を整えて、でそこを気に入ってくれる生き物を大事にするっていうスタンスでおりますので、何か生き物が来てくれるとそれはもうとても私たち全員の喜びになっています。生き物たちが安心して生息できる環境を作りたい、皆さん同じ思いで真剣に作業します。開始からおよそ4時間、本日の作業は終了です。本当にお疲れ様でした。大変お疲れ様でした。ありがとうございました。そう、水辺にこう緑が生えてるのを見るとやっぱし、はあ、綺麗になってるなと思って、そういうので満足感は得られます。なんか体動かしてお金もかかんないんで電車だと思ってやってます、はい、市民だけがやれることっていうのはやはりすごい限られているので、それをできるだけこう大きな輪にしなければいけないと思うんですね。なので地元の方とか、それから行政の方にも大いに関わっていただいて、将来に向けてずっと保全していけたらいいなというふうに思っています。桜の美しい自然、ここに住む生き物の命一つ一つにドラマがあり、その生態系を守る人たちの活動にもドラマがありました。皆さんも今回おすすめしたスポットで、この夏の素敵な思い出を作ってみてはいかがでしょうか。